はい、皆さんこんにちは、ミガミックスです。パワプロサクセススペシャル、強化黒金やっていきたいと思います。で、今回はちょっとイベント用の選手を作りたくて不眠症センス丸なんですけれども、サイリさんを入れてきてます。まあ、独身術持ちの選手ですね。まあ、今のところ一人ずつ各ポジションに独身術の選手がいるんですけど、ちょっともう一人ずつくらい揃えておこうかなと思いまして、今回まあ作っていこうと思います。で、イベント用の選手なんでね、普段使ってないキャラとかも使っていこうかなと思って3本末入れてます。ファーストなんでね、筋力ポイントを稼いで、まあパワーバカにしていこうかなと思いますので、3本末と7位、お二人を入れてますと。で、3本末のね、ローリング打法がね、どうしても重いんで、骸骨の打球の尾を5で掴んでおきたいので、ヤギュウちゃんと雷を入れています。で、3本末はね、アプリの方では強化されてるんだけど、サクスペの方はどうかな。強化されてれば、あの金徳ローリング打法を取った時に骨1ではあるんですけど、くれるようになってるんですよ。なので、まあサクスペで強化されてるかどうかね、わかんないキャラがね多すぎて把握できてないっす、という感じですね。まあこれでやっていきましょう。まあ不眠症だから、まあとりあえずほっといて、赤原か。まあ赤原にしよう。ミート骨が欲しい。赤原はキャッチャーまあね、キャッチャーをねつける人にとってはキャッチャー骨くれる人はいいかもしれないですけど、俺はねキャッチャーはねつけない派なんで、ちょっとキャッチャー骨は本当にいらないですね。うお、いきなり眠れねえのかよ。まあなんかアイテムでさ、不眠症が治るものが売り出される可能性もあるんだけど、お、また赤原か。 7% だし。で、次寝るか。じゃあチャンス OK。 ただ寝たとしても、ああそうだね、サイリさんが体力回復系の自己紹介なんで、まあまた練習かな。不眠症ってどのタイミングで起きるの？前イベの後なんかよくわかんねえわ。監督評価はね、ここ気にしなくていいんで。雷の評価がちょっと低めか。まあいいや、筋力やろう。まあ普通に行こう、普通に。で、1周目がね金儲けになるんで、で金儲けの体力回復も増えてるんで、本当だったらここでねメンタルをやっておくんですけれども、寝ちゃおう。ちょっとチュンチュンにかけよう。全然ダメだったね。あれ、3本末は広角に打つのが苦手なの。まあプルヒッターだからね、あいつで。金儲け、まあ今はね体力がすげえあるんですけど、40だっけな、回復しますね。強化中は意外に金持ってんな。360円。ここは祝いでいきましょう。200円払って大成功。600円とかマジか、いきなり潤ってんな。3本末シフト、どうしよっか。これ普通に行こうか。フルヒッターとかいらんわ。3本末はね、筋力はね本当にね稼げるキャラだと思うんですけど、まあ、やっぱりローリング打法が不確定で重いっていうのと、まあ、プルヒッターだよね。あ、パワースナック買っとこう。金あるし、どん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 チームメイト評価上げていこう。パワージュースはまあ持っておくでしょ。足マッサージかじゃなくて、不眠症が取れるやつが良かったな。あ、パワーヒッター売ってる。気迫ヘッド売ってんの、そういえば。どうする。パワーヒッターでもさ取れるよね、普通に考えて。気迫ヘッド買っちゃうとさすがに金がな、微妙なんだよな。まあ、でもせっかくのな金徳だしな、買っちゃおう。気迫ヘッド技術欲しいんだよね、ちょっと。まあ、流し打ちって取れるキャラいたっけ。
そう考えるとパワーヒッターはな、30円買っとこう。すぐ金の無駄遣いだ。いや、ちょっとここは見送ろう。2人開けられんね。流し打ちを取れるキャラはいいな。そうだね、このメンバーだと。まあ、ただ金儲けの時に金も持っておきたいから、ここで1回タッグを組んでおいて68円ゲットか。でいくらになるんだ。でガカハラ、え、人心掌握の守りとかくれんのこいつ。結構良くない？あ、補充された。人心掌握のものってなんだっけ。世渡り上手、いいね。で、万能スケジュール帳とかじゃなくて、足、万能スケジュール帳だってサボり癖でしょ。足マッサージは爆弾だしな。あ、職人枕もある。職人枕もでもな、一周の回復量が上がってるからな。ちょっとサボり癖なると嫌だから買っとこう。パワージュース今1個持ってんのか、いくら買っとこう。流し打ちからもうちょっと金がなくなっちゃうんで、ここは流し打ち諦めましょう。3本松だな、アップルヒッターだからな。赤原にしよう。チャンスは5まで置いときたい。追い打ち、まあ、ここら辺はどんどん3で掴んでいきましょう。マインドか、今回復してもな。まあいいか、回復して金儲けで多分全回復になるね。で選球眼もゲットと。でここでさらに、あ、そうだね、よかったね、今回復してよかったな。微妙だな。どうするよ、監督と投手とかマジやりたくねえし、バイトも金はもらえるけどな、体力消費が半端ない時あるからな。宝塚にしとくか。どうよ、まあまあか、まあ60円で体力15だったらいいでしょうと。ここでそうだ、体力がどんどん奪われていくんだ。ここら辺は両面祈願とかいる、モテモテは別にいいでしょう。あってかしまった、サイリさん、サイリさんの評価全然上げてねえぞ。ちょ待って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 、しかもサイリさんいねえし。まあ、30円ものは買っておくとして、初級か、初級は別にまあ欲しいは欲しいけどね、置いとこう。ヤギユーちゃんの評価上げていきますか。で雷の1回目か。てかサイリさんがやべえマジで。でこれは進めていきましょう、下ですね。で7位はアーチストを取っていきます。もう完全に打つキャラなんで。打つキャラってなんか打つみたいだけどさ、え、てかサイリさんいなくねえか、そもそも。ちょっと7位コツをもらっておきたいんで、広角打法はねやっぱり欲しいよね。よし来たー、広角打法とかは来てるんだけど、来てるんだけど、サイリさんよ、サイリさんがマジでいねえよ。あー、追い打ち潰すの忘れた。まあ練習か。風に立つ三本松、張り合ってみよう。フルヒッターとかいらんわ。もう11月になっちゃったよ。ちょっとここでなんか彼女キャラの評価が上がるやつが売り出してればいいんだけど、それも全て買えるかは岩井くんにかかっている。うん、まあまあまあ成功してくれればいいでしょう。お、これはちょっと金を稼ごう。いくぜ、もう一回来るかな。60円か。うー眠れない。で7位の2回目アーチストを取りに行くんで下にしましょう。まあ、7位の意見をそのまま尊重してアーチストですね。
尊重すると。サイリさん前目なんでね、ちょっと、10円は買っておこう。金はあるけどな、なんかなって感じだな。70円買っとく。こんなもんか。あとはちょっとサイリさん最優先に、サイリさん最優先にしたいけど、そのサイリさんが出てこないんだけど。で、広角打法は全然いいでしょ。じゃあ金、7円だな。練習か。これはあれだね、どうしよっか。まあ、打球の美を掴んでおきますか。普通に一番下の選択肢ですね。打球の美1で取れるんで。2だったらね、結構違ったんだけど、1だからね。1だよね、しょうがない。あ、文化祭か、どうしようかな。回復しておくのもまあありかもしんないよね。飲食店ひでえむしろ減ったんだけど。サイリさんダメだ、骨格足りてねえよ。でもここもやることないからね、チュンチュンにかけよう。ほい、一応これで回復はしてくれんのか。サイリさん無理だな、クリスマス。これはもう無理だよ。いるけ、一応やっとこう。まだ望みは捨てない、最後まで望みは捨てないぞ。しかも追加が起きないし、どうするこれ。まあ付き合うか、練習に。チームメイト評価はね、パワースナックとか買ったんで大丈夫でしょう。で、体力もね回復させるって言っても、12月の1週がまた金儲けで結局体力回復するんで。400円、ゆかり様にしとくか。ゆかり様って成功2なんだね。どう、うん、まあまあまあ、オッケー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 値段が高くなったってマジかよ。いやー、サリさんもうほんと無理だわこれ。新中席一応買っとこう。金高くなってるけど、ストライク送球はファーストだしね、企画ヘッド2個もいらないからな、高くなってるしね。いや、ちょっとここは一応またサイリさん見るけど、サイリさんいないんだけど本当に。ヤギューちゃんって何くれんの。ミートバット買いか、まあ悪くはないかな。で、SOS、 これはしょうがないよね、まあ、甘えよう。モテモテになるかな、ならなかった。サイリさん13上がったけど、もうここまで来るともう無理なんだよね。金かコツか、雷がまだ乗ってない。3本松フルヒッターはいらんぞ。練習か。で、ヤギューちゃんの金徳、まあ、ヤギューちゃんもねちょっと不確定だからね、今回不確定が2人いるからね、それもきついかな。やっぱね、確定はね5人欲しいっすねまあ成功率にもよるんだけどさ、そりゃ。3本松どっちがいいかな。ちょっと3本松でタッグを組んどこう。あれ、3本松ってもらったっけ。あ、もらってないよね。おお、強化マジであれだな、筋力要因だな。で、結局金儲けで回復するんで、まあ、野球が上手くなりたいでいきましょう。大凶とかなんかそう、なんかくれんだよね大凶になると。で、金自体は結構ある。このままお金を増やしていこう。とにかく今回金でいくか。ゲッ、温存しやがった
初売りで安くなってるとはいえ、見ていきましょう。アクマギフト使う？安いやつはまず買っておくとして、チームチケット、ワンパクノートって何これ。チームプレイ×になる。ストライク送球、いらんよな。いらん。ストライク送球ちょっといらない。本当にファーストだからなくていい。7位、あれ7位は何くれんだっけ。あ、パワーヒッターか。でここだよね、気分転換にテレビ。あー、強化されてるとね、確かね回復したはずなんですよ、体力が。で回復してないってことは3発か。これまだ後でいいや。回復してないってことは3本松強化されてないね。そうなるとさらに微妙感が出てきたな。打球伸び OK で、打球伸び4になったのか。これで、で3本松強化されてないから、金徳取ったとしても打球伸びくんないわ。じゃあ打球伸び4で掴んじゃうか。で回復できるね。 OKOKOK。 沙莉さんまた乗ったのかな、そもそも告白の評価に。で沙莉さんはねデートで上がらないから、てか乗ってねえし。これはまあでもよかった、沙莉さんいいとこに行ってくれたよ。ここは意識してやっていかないとね。でパワーヒタ5、これはもう大丈夫と。どうするこれ、じゃあねって言っとくか。金を使うまでもないからな。で、あ、告白が来た。まあいいか、デートも進めていかないといけないし。評価が上がる系のアイテムがあったらどんどん買ってきましょう。沙莉さんだよと。あ、ここ体力回復したっけ、そういえば。あ、したよね。被るからね、金儲けで体力回復してさらにバレンタインが来るから、もうここはしょうがないよね。ちょっとゆかり様に託すか。俺の金をゆかり様に託す。ふざけんな。イエイ、結局いくらになった。ポイントはくれるとして、ここでも評価上がらないからね。まあそれでも500円あんのか。古びたつぼ買おう。侵入石1個、キメキラブレター。対左か、対左かちょっと持っといていいかもしれないね。買おう。パワージュースデラックス、今どういう状況。こんな感じか。それなりに、あ、極意書使おう。でちょっと能力アップを見る。筋力があるね。D くらいには持ってくか。ミートはな、ちょっとな、赤原がいるからな。こんなもんで置いとくか。てかなんかそんなに伸びてない気がする。いないね。最悪沙莉さんのラブパワーで直してもらいたいけど、不眠症また持ってるかんね。でコツ、赤原ちょっと待ってね。追い打ちがあるはず。チャンスは3で置いとく。いや取っていいか。100くらいかかるのか。それでもまあいいや、取ろう。ちょっとミートコツを優先させたい。取れるときに気迫ヘッドも取っちゃおう。もう気迫ヘッドだって買う必要。決算死んだこいつ、そういう。打球の身もいいでしょう。で赤原ミートコツ欲しい。クレッリベンジ、ここで。サボり癖にはならなかったけど、まあいいでしょう。この7位のイベントはあんまり多分パワーとか関係ないよね。全然パワー上げてなかったとしても割と成功するから。雷か。サイリさん、あー、いるはいるのか。次回復できるからね、なんだかんだで。
ちょっとやる気を上げる意味とラブパワーにかけて不眠症を治すっていう意味でもサイリさんと練習しよう。雷って確かなんかろくなもん来んなかった気がするんだよね。でここだよね。おお、いいねいいね。確かぶっ倒せばいいんだよ。ぶっ倒せば金徳くれるはずで、ぶっ倒せなかった時に金徳不確定なんだよね。うん、まあ一応敵うお寝れない寝れないけど金儲け450円。これはまあゆかり様だな。もう一回頼みます。オーケーオーケー。970円とか取り返したね。ちょ喧嘩しちゃってるけど1200円か。あ、かわいい、買おう。23の23、もう爆買いしよう。で敏捷もちょっと足りなくなりそうだから買っておいて。スチームチケット何個あんの盗塁チャンス、あ、チャンスはもう掴んじゃったかな。盗塁か、まあ金あるし買っちゃうか。アルマギフトも買っちゃう。もういいよ買っちゃおうこうやってるとさ、また金がねえとか言ってくるかな。まあ、サイリさんまだか。それでもサイリさんまだか。で体力なくなってきたからデートを進める意味でも。あれ、これって回復するんだっけ。3月中に1回、3、4、5、6、7で1回ずつデートしてぴったりか。まあ、どっかで2回デートすればいいんだけど。あ、これは回復しないんだ。ぶったたかれてるかな。いらんな。精神許可39円ってどうなの。まあいいや、ちょっといらない。で、まあ、サボり癖のイベントは終わったんで万能スケジュール帳は売っちゃいましょう。70円で売ろう。70円で買って70円で売る、まあ、売れるかどうか分かんないけどね。矢部くんの評価が下がったとかさ、なんで。でデート進めていきましょう。サイリさんはデートで評価が上がらないと。1回も上がらないからね。で空デートはね、もちろん怒った時には評価上がるんですけど、サイリさんは空デートありですね。黒金で空デートやられるとちょっと厳しいんだよね。で商品補充がされました。見ていきましょう。いや、スカウトさんも上げときたい。30円は買っておいて、チャンスメーカー、スポーツジムチケットちょっと買おう。で、4月になって人が入ってきたら、便証買おう。で、こんなもんか。メーカーどうする、メーカー。まあ、メーカーも買っとくか。356円あればいいでしょう。赤原、七井、コツ、サイリさんがいるね。ちょっとサイリさん安定させたいね。ラブパワーも来てほしい。粘り打ち。サリさん、ラブパワーにはならないか。ただ今の状態だったらもうマックスになったね。評価が4しか上がらなかったんで金儲け。ゆかり様がゆかり様がいっぱいいるな。ゆかり様にしよう。頼みます。うん、まあ順調順調。おお、540円か。ゆかり様はまあでかいね。割と失敗するけどね、割と失敗するけどやっぱでかいね。いらねえんだけどミートボット買っとく。とりあえず買うだけ買っとこう。で4月になってアイテムがいっぱいになってるから、もう新入生入ってきたもんね。ジムチケット何個あるのこれ。とりあえず使おう、使うだけ使おう。よし、ちょどうよ、ちょデータ見てみよう。うちのチームメイト、ゼニー型とか、157SS 強こいつも強えな。パピオンは159SB パピオンスタミナ B あるんだ。こいつ先発いけんじゃねえか普通に。雷、雷やべえやべえわこいつ赤原、赤原足が遅いのか。あと三本松はね、もうパワーはだってこれ以上90当たんないか。100にはなんないんだね。だ初期能力が弱いやつは微妙なんだ。
3本罰ほんとパワーだけだから。岩井くんは、岩井くんもちょっと足が遅めか。宝塚もね、やべえな。平均的なキャラの方が強くなるね、スポーツジムチケットは。7位。いや、7位、こいつもやべえわ。もっちもやべえわ。これ、さあ、矢部くん、つえ。ヤギウちゃんも、いいね。これさ、監督超悩むよね。誰をレギュラーにするか。あ、ちょっとあれだな。練習とかにいいのがないから、体力マックスだけど、デッドしちゃいますか。監督はこれ悩むよ。まあ悩むけど、金が全てだからね。これで金が全てってさ、おかしくないか。俺超弱いよね、だってそんなこと言ったら。いやでも金が全てだからね。金が全てじゃないとむしろ俺出れないからね。いや普通だったらよ、監督評価とか気にしなくて、その強い選手が出るっていうシステムだったら。あ、高い方買っときゃよかった。これ使うでしょ。ミートバットはもうちょっと置いておいて、ミートなんだよ。てかさ、ミートこの状態でさ、まだ技術395しか溜まってないの。技術の溜まりがすっげー悪い気がする。まあ、金を稼ぎつつ3本待つ。どうこれ。あ、掴んだね。よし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 。で、骸骨が掴めないから、やっぱり三本松は強化されてないね。三本松は強化されてない。ゆかり様の意見を聞こう。で、これはやっとこう。ちょっと技術が不足してるからね。で、これは2回目か。まあ、回復するんだけど、回復して4月じゃなくて5月の1周で金儲けで回復してまた体力マックスか。もう本当にデートはあれだね、体力を回復させるっていう意味じゃなくて本当に消化するっていう感じだね、黒金の時は。あ、赤原まだ1回目か。でも通常イベントはもう終わってるよね。どんどん回復してくるけどさ、結構無駄は無駄なんだよね。マネちゃんでいきましょう。お願いします。まあまあ。で、ここはどうする。金渡すとどうなの。ちなみに金めっちゃあるからね。金で解決しよう。いくら30円。精神ポイントが上がるのか。寝れない。なんか久々に来たな、寝れないなーっていう。これないどっちがやる。受け入れよう。やる気が下がった。まあ、ゆかり様がいればね、なんかフォローしてくれるんだけど。あ、これある不眠症なのか。をちょっと待って、一応今回あれがあるから終わってから買いにかかろう。雷ってあと何。まあいいや、コツがあるしもらっておこう。バントか。そう、まあまあまあ、送球庫作れんね。まあ、ストライク送球かな。まあ、いらないはいらないからね。まず100円出そう。うん、あといくら ?10 円ずついく。これ大丈夫なの。ダメだね。結構来るね。もう30円出すか。け高くね ?300 円くらいかかってるよ。これはちょっと高かったな。10円は微妙なんだな。なんか久々すぎて忘れたわ。最初100円で追っ払える可能性もあるからね。あー、ちょっとこれ、赤原、取っておきたいからな。キャッチャーコツどうする?パワーヒッター、アーチスト。粘り打ち。チャンスメーカーも2でいいでしょう。で、ローボールヒッターは最後があるから置いといてリベンジ。ローリング打法、1で115か。まあ重いね、やっぱり。で、打球の量を緩和すると、やっぱだいぶ技術ね、持ってかれるね。赤原行きましょう。あれ?ちょっと待って、4月ってデートしたっけ?サイリーさん。キ
キャッチャーコツかよ。ただもうこれで赤原全部コツ終わったよね。お、いいね。雷もねだいぶ成功率高いんだよね。でも5月の4週赤原がいるね。ちょっと最後まとめてデートするか、これ見れるからね、これいいよね。まだ2回目か。ちょっとだな。まあでもやっぱりミートコツは欲しいもんね。コツくれ、とにかく。よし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 、1回でもくれればもう全然いいんで。でここどうする、まあ、体力を上げる必要はないん でかといってモテモテにする必要もないんで、一番下しようと。なんだっけ、走塁とかもらえるんだっけ、1だけど。で6月、まあ、サイルさんもね空手とかあるっちゃあるからね。でここも回復する必要はないんで、一番下にしよう。で金儲けで一旦使うでしょ。マネちゃんだな。あ、しまった、5月のアイテム見てねえわ。やらかしてんな。結構しかも失敗してるし、結構やらかしてんな。いいのが来るか分かんないけど、まあ一応金は持っとくか。最後に爆買いできるかもしんないし。しまったな、5月見てなかったわ。ピザがどうたらこうたらって言われた。ピザじゃなくてなんだっけ、カレーか。あ、ピザが最後か。で、ネックレスはもう必要ないよね。スカウトを上げときたいかな。パワーヒッターもいらない。流し打ちはちょっと取っとくか。ラブレター一応持っとく。持っとくだけ持っとこう。で、敏捷に、技術に、まあ、もらえるものもらっとこう。スカウトもやっとこう。パワージュースも買っとこう。で、使わなきゃいけないものは、バント使っとくか。あとは金を稼ぎつつ、お、ダブルタック来てんね、赤原しかも。やろう。ミートコツか、まあ5になれば5になったで、だいぶ軽減できるんで、上げていきますか。ちょっと B くらいまで上げられるかな。だいぶ技術使った。でもまあローリング打法はね戻ってあるからね。いや技術不足してんな。ちょっと待ってね。E は欲しい。技術足んねえ。マジで技術足んねえ。で、補給は、まあ、C くらいまでちょっと欲しいかな。技術が足りなくなってんな。2人入れてんだけどね。で、ここは、ちょっとサイリさん、デートを紹介していかないといけないんで。最後に補充されたとしても、アイテム買えないかな。お金の関係で。サイリさんってどういう経験点だっけ。敏捷割りかしくれるのか。これはいいわ。あ、参加するにしちゃった。まあ、どこでもいいんだけどね。購買部にするか。体力が下がった、やる気も下がった。なんかこういうのはちょっと安定してね。これは体力回復か。で、購買部に行きましょう。何がある？あ、10円系。コツコツくん。総力スパイク。いやー、あれが欲しかったんだよね。どっちかっていうと。ちょっと待って。30円。万能スケジュール帳はいらない。コツコツくんってミート対応か。ミート対応はいらないな。ここで行こう。あー、ダブルタック来てんね。
ダブルタック来てんね。三本松のコツはいらないけどな。ただ7月はマジでデートしないとまずい。一応見る、一応見る。デートあと2回だからね。でカラデートもある人だから最後に残しておくのはちょっと怖いんだよね。あ、上り上司くれんだそういやそうだったな。なんでこいつ出すんだろうなもっと強いやついっぱいいると思うんだけど。正直こいつ弱いよね、あの今のチームメイトからすると。あいつマジ弱えのになんでレギュラーなんだよって、まあ、それは金で勝ち取ったからとしか言えないんだけど。300円かかったからね、結構高かったよね。うまくいけば100いくらとかで、まあ、そもそも最初の100円で全員脱落する可能性もあるからね。こいつは打つね、やっぱり点取るわ。矢部とかさ絶対走るでしょこれ。あ、誰もいない。コールドにはできないか。ゴールドにしたかったんだけどな、気分的に。あれ誰か試合経験点ボーナス持ってたっけ、もう忘れたな。てか3本松がさそもそもどういう固有ボーナスだったっけボーナスタックと筋力ボーナスかにさらに筋力ボーナスがついてるからね。まあやっぱり筋力だけは爆稼ぎできそうな感じだけど。3本松か、まあ、スカウトさんいるしな。いやどうする、ちょっとサイリさんもうちょっと決めちゃおう。ここでで独身術は精神ポイント使うんだよね結構。でまんべんなくポイントをくれて、独身術はかなりくれて、これは結構でかいな。よし行こう。上り上司も、まあ、精神系か。でそうするとな、あ満塁もちょっと取れるときに取るとして、めった打ちもまだ取ってないのか。なんかあんまり伸びてないよね、思ったよりは。これ一応センス丸だからね、センス丸でこれかーっていう。まあ、やっぱねそれ考えるとね、シラスはやっぱ強いよね、本当にそう思う。あとは金儲けとアイテムと、まあ、今回3本松を入れてる3本松なんかめっちゃディスってるけど、ワンアウトランナー一塁という場面で力地、あの弱くはないと思うよ、弱くはない。その強いキャラが揃ってなければ3本松はね使ってもいいと思うけど、強キャラが持ってるんだったらちょっと3本松の出番はないですね。黒金リードで迎える5回です。今日2打席あーっといった。割とこうまだ始めたばっかりで3本松を持ってるみたいな、まあ、そういうのだったらね3本松は全然いいと思います。ローリングな方がちょっと重いんだけどね。金徳をまだ6個揃えられないとか、まあ、そういう人たちだったらいいんじゃないですかね。なんもねえか、ここなんも来てねえか。どうする、打撃レベル上げとく、ちょっとでも。で、とりあえず回復させとこう。で G は1個残しとく。ミートバットとかな、もう A にするために使っちゃっていいかな。
これ途中で負けるとねアイテム使えないからね残しといて野球超人伝的なやつだったらもう最後まで取っときたいけど、まあ、ミートバットだったらもういいか、技術足りてないしね、そもそも。だってさ、ミート骨あって技術足りてないんだよこの編成で。まあ、ローリング打法にだいぶ使ったっていうのはあるけど、でダブルタックも2回くらい今発動してるから、この回はクリーンアップからの攻撃になります。先頭バッターはこれはちょっと見送って、変化球にキレがあります。投げた、これやるでしょ。お、点を取られてしまったか。黒金リードで迎える5回です。いや、やべ、超警戒されてるわ今日4打点を挙げています。外れたボール、やっぱね警戒するとねこの外側とかに割と来るんだよね最初の 1,2 球。うおー、点を取られてる。よく取れるな、うちのこの投手陣から。げ、しかもこれ無理じゃん、いかねえし。まあただうちも点を取ってくれるからね。先発は誰投げてんの？パピオンじゃないよね。もうあれだけ点取られたら多分先発下ろされてるはずだから。で、使おう、ちょっとミートバット1の3、4、ジュースも使ってラブレター使おう。でメンタルか、白鵬高校。黒金は2回戦固定か、このイベントがあるから。で、ちょっと先に A にしとこう。うわ、技術マジ足んねえな。でめった打ちも取りたいからね、だって。でパワーはさすがに A 欲しいでしょ。でピンショーは技術使わないからとりあえずこれも A にしておこう。あとは試合とエピローグ経験点でどれくらい稼ぎ出せるか。金徳は定休してはまだ取んないといけないからね。ただローボールヒッターのコツを最後にくれるんで、まあ、それは取っとくとして、黒金先制のチャンスです。ワンアウトランナー三塁。このフォークはもうさすがにカットボールか、これ狙ってこう。独身術やべえわマジで。それさっき独身術発動しなかった？どんくらい、 30% くらい独身術発動率。よし、 OK、 2本目。黒金リードで迎える5回です。うちのさ総力 S って今日3打点を挙げて全然見た目に合わないんだけど。ボール、アウトコース高め、これも外します。投げた、きた、いった、もう一回回ってくんね。黒金この回はクリスライダーの攻撃になります。先頭バッターは3番、これ狙う。ここまで全あれちょっと白石取りました。ちょっとずれたのかな、意外に飛ばなかったね。打球伸びもあるけど、で打球伸びってどんくらい伸びんのそもそも。3段階あるけどさ、丸と二重丸とローリング打法で。でもう使うのないよね、だって新入籍しかないから。タック、お、いいね、組んどこう。でアンドロメダか。大西くんはね、ほんともう 1,2 を争うくらい嫌い。ちょっと補給 B にしとく。置いとこう、ちょっと置いとこう。定休出打を取ってから他のものを考えよう。いや打撃系はさ、ちょっと SSS にしたかったんだけど、いかないか。第9投げました。大西くんこそちょっと独身術が発動してもらいたかったけど。投げました、打った、これは強烈、いった、入った。黒金リードで迎える3回です。ワンアウトランナー1塁という場面で、危ない、やべか、一塁牽制、やべやべマジで警戒されるよな。外角高め、2球目も外していきます。
第3球を投げました。いやこれめっちゃ警戒されてるわ。投球これしかし、おお、フォアボール。大西ストレートの、え、めっちゃ点取られてるんだけど。この回はクリーンアップからの攻撃になります。先頭バッターは3番力地、投げました。おー、入れてきたか。厳しいね。さあ次の投球投げた。うん、際どいとこを投げてくる。追い込まれました。独身術がないからさっぱりわからん。アウトコース、ボール、カウント1ボール2ストライク。あ、これだ。今ボール球だったね。第5球、これは、おお、てかすげえ際どいとこ投げてくんなこいつ。投げた、打ちました、痛烈、いった、入った。黒が7点か。クリーンアップからの攻撃になります。これも勝てねえな。先頭バッターは3番力地、今日はソロホームラン。初球打ってきた、レフト前、打ってくれ。誰でもホームラン打てる実力ある。ちょっと待って、まあ、別にいいんだけど、もう決勝だからさ、最悪負けたとしても、あーごめんねアウトになっちゃった。10対8か。いや、この投手陣からこんだけの点を取ってくるなんて、アンドロメダ強すぎるでしょう。まあここまで来ればね、まあ悔いはないよ4ポイントとか。あ、そっか、サイリさん最後に広角打法くれるんだけど、まあまあまあ別に1だからね。2くれたらね結構でかいんだけどね、やっぱりそういうところ。まあ、7位がね広角打法持ってるからね、だいぶ安定率は高いんで、まあ先に取っておいた方がいいでしょう。でローボールヒッターのコツも掴んだので、6600か。まあそんなもんか、まあそんなもんかって言っても、初期のサクセスからすればそれなりなんだけどね。もう今ちょっと6000とかだと満足できなくなっちゃってるからね。8000、9000、まあ旗は1万とかの時代だから、せっかくだから対左丸は掴んでおこう。で盗塁も丸掴んで、走塁もせっかく取ったから掴んで、送球も一応やっとく。やってもな、まあ、パワーはちょっと S まで持っていけそうだから、パワー S にして、ミートもまあ S にはできるか。あ、これも S にはできるか。基礎能力的にはまあなんとかなったね。敏捷が完全になくなったけど、敏捷使わないやつ。初球気分やわ。あ、競争心がいける。精神が若干余っちゃったけれども、まあイベント用だったら全然いいでしょう。センス丸だったからねこれセンス丸なかったらちょっと厳しかったね、6600点は。というところで、まあね、ちょっと3本末入れてみたけど、まあやっぱりちょっと申し訳ないけど微妙感はあるよね。7位と一緒に使ってこれだからな。まあ、せめて使うんだったらちょっと3本末ね、アプリの方では強化されてて、もうちょっとだけねイベント内容が良くなってるんで、まあ、ちょっと使うとすれば、まあ、強化されてから使った方がまあいいかなという感想はありました。まあ、別にこのくらいの選手だったら、まあ、イベント用でね全然出していける能力なんで、まあ、S6 まで行きましたんで、まあいいでしょう。というところで、今回はこれで終了したいと思います。まあ、多分黒金強化中はイベント用の選手を、作って、でこんな選手使ってみました、こんなイベキャラ使っていました系でちょっとやっていこうと思いますので、また、ね、許可結構長いんでねまた見ていただければと思います。じゃあこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッター等のフォローしていただければ幸いです。